皆さんこんにちは。こんにちは。さっきの動画で真ん中で叩いてた入澤健って言います。千代翔太です。じゃあ行くよ。じゃあまずやってみるよ。はい、どうぞ。ルイスどうぞ。いいよ、次なるいいよ。いい、みんな目つぶってるね、全員。ちゃんと約束守ってるね。はい、この体育館の中にバスケットボールがあるの分かりますね。はい、目をつぶりながらバスケットボールを指さしてください。じゃあ目を開けてどうぞ。僕は腕時計をしてるかしてないか。してると思う人手を挙げて。はい、じゃあ答え合わせどうぞ。このね、体育館にコンセントがあります。コンセント。はい、コンセントを指させてください。はい、どうぞ。やったからどんどんこうやってここに何があるかなってみんな見るようになったよね。それはみんないろんなアンテナを張ることになったと思うから。はい、いいですか。こうやっていろんなものにみんながね、興味を示すことがすごい大事だったし。楽しく歩いてください。楽しく。眠くなるってやってって言ったら眠くなるって自然とこうなったとかさ、お腹が空いたって言ったら自然とこうなるっていう風にやったりね。でそれはみんな結構一緒だったっていうのはすごく面白いことだと思うんだ。全部違うんだよ、内容はね。お腹が空く理由はみんな違うし、眠くなる理由はみんな違うけども、そういう風になってったってことをみんなに教えたいと思って今やりました。はい、悲しいね。悲しい顔があるね。悲しい顔なの本当に。はい、怒る。みんな楽しめた？体動いて汗かいたと思うけど。はい、じゃあ、はい、一回ここでありがとうございます。はい。バスケットボールごめん。はい。そう。これで引っ張られてると思って、そうちょっと足上がっちゃうでしょ。そんな意識でいいから、いいから。すごく素晴らしい。そういうこと。だね、おでこから声を出すと思って、ここからあーじゃなくて、このおでこの向こう、バスケットボールの方に声を出すと思って。そう。はい、いくよ、どうぞ、どうぞ、はい。楽しくやっていいから。全然何もテストじゃないから。いくよ、どうぞ。
じゃあ何よりみんなが楽しんでそれでお客さんが見てるってことがすごい大事だからみんなが楽しむことが大事だから間違えることはそんな気にしなくていいから頭にこうがあると思って頭に手でこう引っ張られる姿勢よくって口を開いて昔々、大昔、カーシーという国の森に従ってサルさんの方が年上。なるほど。おお、素晴らしい。大天才。我ながら素晴らしい思いつきだ。もうちょっと元気出して悪くないんだよ全然悪いことないすごくみんなできてるよすごいいいからさっきより声出たからそのぐらいでいいんだよさあ楽しくこうやっていいからなるほどなるほど言ってみてなるほど。もっとなるほど。なるほどなるほど。なるほどなるほど。ああいいじゃんなるほどなるほど。オッケーそれぐらいでいいおお、素晴らしい。もっとあげるおお、素晴らしい。ああ全然違うじゃんそれだけで違うんだよ大天才。あこれでいいよ大天才。そうそうそうってはいじゃあそこからいくなるほどなるほどどうぞなるほど。おお、素晴らしい。大天才。そうそうそう上がってきたねいいよそれぐらい2人とももうちょい今元気出してさいいよどうぞなるほど。おお、素晴らしい。大天才。ああいいじゃんいいじゃんその流れで従ってサルさんの方が年上。そうなるほど。おお、素晴らしい。大天才。私は葉っぱの上の木の雫を舐めるのが大好きだった。大好きだよ大好き今日最近ですねこの人は私の葉っぱの上の雫を舐めるのが大好きだった笑顔なことですね梅雨の雫を舐めるのが大好きだった。そうそうでそりゃそりゃうまかった。ああ全然違うよそうそうそれでいいんだうまそうに思えて大臣や兵隊や町のやつが自分がしっかり働いているからこの国が豊かなのだと言っているじゃないか。なんとけしからん。よろしい、教えよう。それはその国にいるようになる動物の力なのだ。そうそうそう恥ずかしいでしょ恥ずかしいのを超えたいんだよキラシスター、こんばんは。やあ、キツネさん、こんばんは。おお、クマさん、サルさんもこんばんは。やあ、こんばんは。おお、カメさん、オオカミさんもこんばんは。やあやあ、皆さんお元気そうで。下を向かないでなるべくこうやって喋るんじゃなくて私はなんとかじゃなくて私はなんとかで私はなんとかでってなるぐっすりと眠っていました。で口をよく開く口を開く開きすぎなくていい夜も遅くなった頃、不思議な話し声に目を覚ましました。OK 全然違うそれぐらいいいからそれを忘れないようにしてすごくよくなるOK いいよそのあーが出るぐらいこっちも明るくしていいもっと明るくやっていいんだよそういいよいいんだよいいんだよやあ、これで全部偉くなったじゃないか。おめでとう。素晴らしいことだ。いや、僕は偉くなったわけではない。森の人々を幸せにしたいだけなんだ。ところで、一体どうやって森の長になったんだい？パルデンは動物たちの集まりの話を全部話してあげました。あんたら子供なのに、なんでそんなに急いでるの？なんだか知らないけれど性格きたんだ。少しだけでもゆっくりしていきな。おばちゃんの言う通りゆっくり呼吸したら元気になってきたよ。そりゃあよかった。じゃあチベットのお話を聞かせてあげるからよく聞くんだよ。チベットがどんな風にできたかわかるからね。いつも読んでおやり。はい。そりゃあよかった。じゃあチベットのお話を聞かせてあげるからよく聞くんだよ。チベットがどんな風にできたかわかるからね。いつも読んでおやり。それでは本番。キーキーソーソー。本日は十分今まで声出てるからもっと笑顔でやってみるからみんな笑顔が大事だよ最後終わる時に最後に終わる時にありがとうってなってる人いたら嫌でしょみんな最後に笑顔ね絶対これだけは守ってじゃあいくよこれ最後にどうぞ本日は全然違う
にかく楽しくやって楽しくやることでいいから、お芝居とかは答えがないから、とにかくみんなが楽しく笑顔でいることが大事です。必ず見てくれる人がいるってことを忘れないでこれからやってほしいです。すごく楽しいです。それで最後にみんな本日ありがとうございましたって最後今練習したけど、その時にお客さんみんな拍手してくれます。その光景を忘れないで。本当にみんなが良くなってってるのを直に僕は見れてました。なのでこれからあと1ヶ月ぐらいある中でどれだけみんなが楽しくこのお芝居をやって公演に、どんどん公演に近づいていっていい公演ができるかなっていうのがすごく楽しみで。翔太先生、健先生、ありがありがとうございました。とうございました。 3年 B 組ありがとう。はい、じゃあまず翔太先生に、まず翔太先生の分1個どうぞ。はい、ゆうちゃんまだまだ。はい、次健先生にゆみちゃんどうぞ。ありがとう。ありがとう。いいね。みんな自分の台本。